はい、今どこだろう、縁結びの観音様のあのカランカランってカランカランするところでカランカランしてきて、お祈りしてきた、ました、いい人に巡り、そこであのおみくじっていうのがね、おみくじでね、あるらしくて、どこだ、おみくじってどこに書いてあるかな、書いてない、あ、嘘、こっちにある、わかんない、おみくじがねあります、あるらしくて、そこでまあ2回やるんだね、1回100円なんで、まあ、1回200円になっちゃう、ね、予算がないから、予算がないので、じゃんけんで負けた方が45にならないためにおみくじを押していきたいと思います。じゃあじゃんけんします、最初はグーじゃんけんぽい、いつも弱いのに勝った、嬉しい、勝ちました、ということで、これはねなーがおみくじを引いてきます、あ、勝った方が引くの、え、勝った方じゃないの、負けた方が引いてたじゃん、嘘いや、ぜひ引いて、じゃあ一緒に行こう、でも見えますか、この大きいのが有名なやつらしくて、あんま落ちてない、いろんな人が写真を撮ってました、お、引いてる、やってきました、見て、ちゃんと2000円分のお財布が、これナナミのね、ナナミちゃんの定期入れ、でも見て強火な推し、いや恥ずかしい、恥ずかしい、はい、ということでおみくじ見たいと思います、お、今年2015年、ちょっと見ちゃってる、はい、初めてのおみくじの運勢は、はい、なんは吉です、じゃあめっちゃ微妙なやつなんとも言えない、ということでみんな残念でした、2015年の清水寺吉でしたはい、以上ナタンのおみくじ、ナタンのおみくじコーナーでした、バイバイ、またね、次どこ行く、次またなんかね縁結びのところ、縁結びまだ、ここ縁結びのところなのが有名らしくて、他にもねもっと有名なところがあるみたいで、本堂の先に、じゃあ次にレッツゴーはい、今本堂の入り口のところにやってきてます、じゃじゃん、一応本堂なんですけどね、なんか入るには剣がいるらしくて、それが1人300円なんですね、でそうすると2人で600円、今の残金が1420円、あのお参りで20円で、そうお参りしたんです、お参りもしました、だからちゃんと実りますように、自分たちに本堂に入れなかった、300円かかるので、お腹が空きましたね、ちょっと冒険したね、でもちゃんとねお参りもしたし、カランカランしてちゃんとパンパンしてこうやって願ったから、願ったんで、次はご飯に行きますか、お腹入っちゃう、時間的にお昼なのでお昼に行っていきたいと思います、ゴーゴー、はい、今来た道を戻ってます、美味しそうなものがいっぱいで、ね、さっきからね食べようとか食べないとか食べれないって、食べれないってずっと話してて、お金がないから食べない、計算してね、そう残り残金いくらいくら、ずっと美味しいもあるんだよね、さっきの牛枠が、牛肉、あ、おちょっと安くないですか、しかもなんかちょっと関西っぽいですよ、見えますか、お好み焼きまんじゅうっていうものがありました、豆腐豚も美味しそう、あ、豆腐豚も美味しそう、でも豆腐豚も350円、しかも税込み300円ってところがなんか良くないですか、本当だ、なんかすごい下町っぽいよ、ぽいぽい、こっち下町っぽいのあります、お、なんか見て見て、東山散策マップ、じゅじゅん、今がこっからこうトゥーって歩いてきてここにいます、何を食べますか、ナタンです、ナナミーヌです、合わせて
夏みぬです。何してんだろうね。どうしよう。普通に京都の街並みでこれやってます。どうしますか。どっちがいい。お好み焼きまんじゅうの方が美味しそう。私なんか見てこの食べたそうなお腹空いた顔、ななみちゃんのね、ペコペコですよね。ライブ前だからたらふく食べたいのにお金がない。よし、じゃあお好み焼きまんじゅう、お、買っちゃいますか。食べる？食べたい？食べたい。しょうがないな。さあ悩みが出してあげる。これならみちゃん初めてのお使い、お好み焼きまんじゅうを食べたいと思います。あ、いい匂い。それは何ですか。お好みまん。イエーイ。熱っ。落とさないでね。熱いよ。熱い。ほかほか。ほかほか見える。煙やばい。嬉しそう。いいですね、この下町感。食べ歩きやってみたかったってななみと話してたからな。ちょっと嬉しいです。ななみちゃんは横でもちょっと石に座るのか。あっ、あった。買ったお店のとこね。熱いよ、触ってみ。わ、めっちゃほかほか。こういう木の、うん、虫器。そう、虫器。プンプンプンっていっぱい出ちゃった。全部食べちゃおう。おこだよ。ガチのトーンで。ガチガチのトーンでおこ。先食べて、熱い。半分こすればいいじゃん。半分こして。そう思ってて。やばい、めっちゃほかほか。熱い。見て、ハンサー、この分かる？この熱気。もわもわしてる。映ってる？映ってない。湯気。悲しい。すごい。すごい湯気。煙がもくもくしてます。煙がもくもくしてる。熱い。じゃあ、熱っ。めっちゃ熱い。じゃあ、ハンサこします。あー、今日煙見えた。ほら、ガチー。半分こ、どちらへ。こっち。うん。基本単純ですね。よし、食べて。じゃあ、なあから。いただきます。おいしそう。おいしそうな食べ顔。あっちち。あ、熱い。でもどうですか、お味は。なんか初めて、うん、だってお好み思ったけど、お好み焼きとまんみたいな、まんみたいな初めての食感で、なんかでもめっちゃ美味しい。じゃあ、ななみちゃん次どう。あ、いいですね。なんかね、生姜の匂いがするね。そう、辛くない。うん、辛くない。いただきます。あっ、ほかほか。うん、美味しいね。たまんない。なんか生姜が強いね。うん、強くて中にお肉とお野菜が入ってて、お好み焼きの味がなんかもんじゃ感ない、うん、そうだね。お好み焼きってよりももんじゃが中に入ってるパンみたいな。パンだね。うん、美味しいです。満喫してるね。満喫。あっちチームどうなんだろうね。うん、連絡何も取ってないもんね、うん、なんか食べようかな。ラスト一口いただきます。おいしい。
うん、まだめっちゃ甘最初熱いでもまだね、おいしい、ほかほか。じゃあ一緒にごちそうさましよっか。待って、はい、ごちそうさまでした。